言ってくださったこと本当にあります。で、あのお二人でもやられてるじゃないですか。はいはい。今日ちょっと密着させてもらって。すごいね。大変だね、俺もちょっと考えよう。いや、リンリンリンダマン。誰がリンダマンだよ。いや、格好リンダマンでしょ。ふざけんなよ、誰がリンダマンだよ。リンダマンじゃねえよ。さあ、今日はですね、なんと完成披露試写会です。ほら、はい、3月12日公開の、ウェディングハイっていう映画で、めちゃくちゃ豪華出演者なんで、はい、もうダメよ、もう今日は本当ダメだから。いいの言うてダメだよ、もう本当にいろんな人いるから、うん、あんま本当失礼とかないようにしての、密着だから、はい、完成披露試写会の裏側って、うん、なかなか見れないじゃないですか。あ、見たことないもん。どうやって完成披露試写会は行われるのかというところを全てお見せするんで、楽しみだな。すごいよ、スーパースターに会えるってことですか。スーパースターに会えますよ。やった、スーパースターだらけですよ。いろんなジャンルのスーパースターたくさんいますから、はい、じゃあ行きますか。行きましょう。はい、というわけでメイク衣装、メイク衣装、あれ、いつめん、いつめんが、いつもこのメンバーだよ。すごいね、すいません。そろそろ違う目欲しいよね。いや、そんなことないよ。欲しいでしょ、みんな。安心感あるよ。お、ウェディングすごくない？すごいね、超豪華キャスト。お、いた、いました。うん、ウォーリーを探せじゃないけど。ちなみに、あのテレビディレクター役なんで。あ、そうなの、教えようか。テレビじゃないけど、そんな噛まないから大丈夫。噛むディレクターだったらちょっと役作りで、あ、オッケー、じゃあその時はちょっとって言うけど、はい、そんな噛まないディレクターだから大丈夫、ね、というわけで、以上は今日はセミフォーマルって言われてます。セミフォーマル、はい、どう、いい感じ。次の企画なんだっけ。あ、次ワイン飲む企画です。ワイン飲む企画。はい、ちょっと違ったら意思疎通が出ないできなかったこれ、あのアダルトの方で、ね、ちょっと言ってた、使えないじゃん、あんま使いにくいじゃん。これ意味あんの？あるの、これ。あります、もしかちょっと痛い、痛い、なんかちょっとピリピリするかもしれない。でも一で痛っ。ピリピリするとこはする、筋肉が動く、ほうれい線のとこはピリピリするわ。これで変わるの？なるほど、確かに違いますね。今日どうすんの、はるちゃん。今日ちょっと、今日は、うん、きれいめセミフォーマルなのでかっちりするんですけど、ちょっと抜け感がある感じに。でも下からパーって一気につけちゃうんで、一旦ちょっとスーパーサイヤ人になります。これじゃないですよね。途中経過です。大丈夫ですね、はい、ちょっと俺がさ、最近買ったものがある。あ、何見ようよ、買ったもの、うん、ジュエリー。ジュエリー、へえ。おお、来た。出せよって。ネックレス。輝き。別注です。これ。私。エロくない？エロくない？バスローブに全金。エロくない？特別に作ってもらいました。どう？かっこいいって感じかな、もう今日は。どう？それで衣装はできました。いいね。なんか変わるね、雰囲気が。かっこいいよね。芸能人感出た。うん、男優から急に変わった。男優から俳優へ。これからちょっと、はい、この後の流れなんですけど、はいはい、我らが狐さんも
ありがたいことにスペシャルな動画をね、はい、撮影しに行けますんで、これもあのぜひ皆さん、あの公開はちょっと先ですけど楽しみにしてもらえたら、はい、ちょっとドキドキしますけどね、はい、でその後も動画の撮影したりしながら、そこからちょっとこう取材じゃないけどそういうのが続いて、いよいよ、舞台に登壇します。ほら密着、まず行きますか。じゃあ、はい、行きましょう。スペシャルな動画を、これはすごいんじゃない、本当の神回だと思う。確かに。なのでチャンネル登録してね。なんか何密着してるじゃないですか、はいはい、でちょっと空き時間ができたら、うん、なんかプロデューサーの人が、うん、今ちょっとなんか打ち合わせしてるっていうことなんで、ね、え、あ、そうなの。ちょっと聞きに行こうよ。聞きにくいこと聞きに行こう、うん、いやらしいね。行きますか。なんかあったのかな。すごいトラブルがあったぐらいの。何かあったんですか。お願いします。松竹の田淵さんとホリプロの河野さん、プロデューサーのお二方に来ていただきました。お願いします。でも映画ウェディング入ってどういう経緯で出来上がったんですか。それが僕知らないんで、なんか、はい、どういう風になって出来上がっていくんですか映画って。もう3年くらい前なんですけども、別の作品で実は一緒に、はい、お二人が、はい、やってまして、はい、まあ、それが終わった後にまた何か一緒に企画やりたいですねって話をしている中で、うん、なんかまあオリジナルでちょっとお祭り映画みたいなのを作りたいっていうところから始まりました、はい、じゃあ本当にお二人が言ったら立ち上げというか生みの親ということでよろしいですか。はい、そうです、はい、ですよね。でももう最初はそこから、はい、最初は本当なんかちょっとした会話からですね。そうしたらやっぱもう今日はどんな気分っていうか、だって確かにようやく完成してそれをまあお披露目する会なわけじゃないですか。どんな感じなんですか。いや、もう怖いです。なんか楽しみっていうの、ね、怖い、どう怖いですか、ね、嬉しい反面やっぱ、ね、どういう風に皆さん特に一般のお客さんが見る初めての、はい、あの場なのでこういう映画があるってことを多くの人に知ってもらえる機会なので今日とかは。そうですね、ここからスタートですもんね、もう公開まで、はい、どれだけ多くの人に知ってもらえるかっていうことですもんね。ネットニュースも大きく取り上げてもらいたいですし、もちろんいい口コミも欲しいですし、今日欲しがってる人です。欲しがってる2人です。今日は欲しがってる。いろんな方の力をお借りしてやっと完成したので、構想が3年前ということを考えると、いやこれはすごいですよ。だから来れたことが本当に奇跡です。3年間ね、まあ、まあどんな仕事もそうだと思うけど、やっぱり映画ね、一本作るのに3年間費やしてるっていうふうに、僕は改めて、僕らはあれですね、それにちゃんと背負ってかなきゃいけないですよね。これちょっと心を入れ替えなきゃいけない。ダメだ、反省の会になった。俺反省会になった今日。一人だけ完成披露じゃない、反省会しますけど、でも楽しみですね。じゃあ3月12日まで引き続きちょっと僕もね、できることは頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。いよいよ完成披露しちゃった。あら、行きますよ。移動してね、丸の内のピカデリーさんの方に移動して、はい、一番大きいホールで完成披露したい。さすがですね、これは。いいですか。はい、キツネさんチーム行っちゃっていいですか。行っちゃいますか、完成披露までとうとう。行きましょう。密着の大事なとこ全然いないじゃん。で俺さ、ロケバスみんな、あ、どうぞどうぞ、僕あの YouTube あのあるんで、うん、先降りてくださいとか言って、あ、ごめんね、やつみんな降りて待って、降りてカメラにね。ふざけんじゃないよ、いよいよ始まるんだから。あら、みたいな。とりあえず先のお直しの方お願いいたします。結構品原さんと喋ったで、来るの。あ、そう、YouTube にすごくなんか料理のチャンネルとかもご覧になられて、見たやつを作ったりするんだってさ。弁当機出てくれないか。それはいいね。気になるわ。
あれ、いいんですか。いや、ちょっと待って、また本当にですか。どんぐらいの頻度でやってるんですか。週2本の週2え、結構見てくださったこと本当にありますよ。で、お二人でもやられてるじゃないですか。はいはい、で一緒に映ってお互いのステージでやってますね。一緒に家の壁、あ、そうですそうです、同じロケーションで、はい、黄色い結婚してんですか。それそうです、それそうです、別居してるじゃないですか。いや、でもありがたいね、嬉しい。黄色い壁の、いや、すごいな。向井さん聞いてみる。向井さんにお願いします。来たことないか。あ、そうか、そうか。噂の、ちなみに来たことは見たこと、もちろん。もちろん、見たことはもちろん。いや、今日ちょっと密着させてもらって。すごいね。いやいや、ありがたいですよ。公式みたいなこと、映画の番宣も兼ねて、はい、あ、そうですね、もちろんもうこの1本で完成披露の裏側みたいな感じで。なかなか確かに裏側はね、見る機会が普通の人ないからね。全然やる気ないですからね。なんで、あ、裏側、うん、あ、裏側ね。今回は特に何も言えないっていう。まあそうですね、確かにちょっと謎に包まれた男っていう役ですから。もうネタバレがあるんでこれ以上言えません。はい、もう映さないで。わかりました、わかりました。YouTube なんですけど、ちなみに YouTube って誰だったんですか。子供いるからね、知ってるよ。本当ですか。見てる。YouTube ですか。見てる。アキシュなんか車のやつやってんの。おー、車のやつ。なんとなくで言ってますよね、今。YouTube 見てる。本当ですか。見てる。で、今日完成披露試写会の裏側みたいな見てます。あ、そうなの。はい、これ、チャンネル、僕のチャンネルで。名前なんて言ったタイトルってか、名前見てる。キツネさん、あだ名がなんかキツネさんになっちゃって、家族の中で。それ以来なんかキツネさんっていうタイトルになってるんですけど、で、友達と二人でやってて、これだけで、できちゃう。超弱小 YouTube なんですよ。でもこうやって完成披露の裏側とかまで、うん、撮っていいよって言ってくださるぐらいには慣れたんで、それはもう本当にありがたいですね。そうか、いや大変だね、俺もちょっと考えよう。いや、いや絶対やばいですよね。ありがとうございます。よろしくお願いします。監督、いよいよ完成披露です。はい、か僕の YouTube なんですけど、はい、どうですか、手応え。面白かったです、僕。あ、はい、昨日見れて。あ、そうなんだ。なんかでもそんな YouTube やってるって、あの宣伝部から初めて聞いて、はい、いや、このまんまじゃん。そうなんですよ、テレビディレクター役で、はい、いろいろ教えてやったのにとか言われて、ギャグ、ギャグなんで、そうそう、確かにそうですね。なんか映画側からすると、テレビのディレクターさんってなんかニューエラのここが平らな帽子をみんなかぶって、確かに、金髪とかそういうイメージがすごくあったので、ぴったりに。ぴったり。ぜひパート2によろしく。面白かったですね。楽しかったですね。大変でした、撮影は。大変でしたよ、そりゃ。何？こんな人たちだよ、だって。まあ、分かるっすもんね。誰一人気抜けないもん。監督でもそうなんですか、気抜けない人いますよ。特に中尾さんとご一緒したその、結婚式場のシーンは本当気が抜けなくて。あそこはね、もうちょっともうぜひ、すごいシーンだったから、はい、気が抜けないと思う、確かに。まあ皆さんそうですよね、はい、そうそったる方がいらっしゃる。いろんなものが起きるし、でも楽しみですね。いよいよ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。すごいな、ちょっとやばいね。ちょっと尊敬、ちょっとすごくない。いよいよ始まるってことだから、じゃあ行ってくる。はい、え、これ、え、どこまで行くの。登壇まで行く。登壇はダメだね。登壇、さすがダメ。もうどっか行ってよ、じゃあ。早く行ってくる。もうちょっと行って。早く行ける。はい、中尾明史です。短い間ですけれども、皆さん楽しんでいってください。よろしくお願いします。ありがとうございます。
がとうございます。ご自身のそのキャラクターの中でここをぜひ見てほしいというポイントがあったら教えていただきたいんですが、いかがでしょうか。ここは見てほしいですか。まあ、僕はキャラクターよりも、VTR を作るんですけれども、その VTR がまあひどいんですよ。そこはぜひ皆さんちょっと楽しみにしていただけたらなっていうのと、あと映画を見た個人的な感想としてですよ、もう個人的にあえてガンちゃんと言わせていただきますけれども、ガンちゃんの尻が超綺麗なんですよ。マジで綺麗で、これ僕はもう本当お尻のケアを今後頑張ろうと思いました。本当にありがとうございました。以上をもちまして舞台挨拶を終了させていただきます。皆さん、ちゃんとね、ね、ちょっと2階席から見守ってんじゃないよ。よかった、滑った、うん、大丈夫、大丈夫、いけてた、大丈夫。じゃあ後ほど、先さよなら、スーパースターから。はい、というわけで完成披露試写会無事終わりました。すごかった。え、すごかった。俺見えたよ、式で。ちょっといや、目送ってんの気づいたけど、何回かこのカメラじゃ届かん。何回か撮ったけど、確かに弱小 YouTube チームじゃ抑えられないよなと思いながら俺も目線送ってたんだけど、3回ぐらい見てるな、みんなにも、うん、みんな見えてるかなと思って、一応コメントの後必ずパッて見てたんだけど、うん、というわけで、まあこういう感じでね、まあ、ホテルで準備したりして着替えたり取材しながらやるわけですよ。でもすごい豪華な動画になったんじゃない。いや、ほんとそう、終わると思うでしょ。もう終わりじゃないですか。風呂溜めてから、風呂溜めて、部屋を押さえてもらってんじゃん、うん、でももったいないじゃんね、シャンプーとかぐらい、うん、せめて使わないともったいないから、ちょっとひとっぷら浴びるわ。 OK、 あれっす。今日でもいい動画撮れたね。いや、今日良かったわね。うん、いや、でもみんないい人たちだったな。いや、ほんとそうね、これよくね、うん、超いい匂いしたもん、シャンプー。あ、そう、シャンプーとボディーソープ、なんか持って帰りてえな、もったいねえな。もったいないはおかしいでしょ。もったいないじゃん、なんか絶対いいやつだもん。はい、というわけで俳優から男優へと戻りました。というわけでね、じゃあご飯食べて終えますけれども、はい、密着無事終了ということで、最高でした。最高だった、うん、本当に。我らがキツネさんチャンネルもとうとうこれだけの方がね出てくれるぐらいになったということは、はい、もうこれもう本当に皆さんのね、うん、応援あってのことですから、引き続き、はい、皆さんチャンネル登録、そしていいねボタンよろしくお願いします。3月12日からウェディング、はい、公開ですので、そちらも概要欄に貼ってますのでチェックしてみてください。というわけで皆さんも素敵な一日をお過ごしください。じゃねー。 Uber でおすすめの店ってありますか。なんかそういうのをやってほしいな。Uber Eats ランキングベスト5とか。大至急やります。絶対やります。何にも見えなくて。そんなに見えないんですか。おじさんの手だって思いながら。それが本当に辛かったです。中尾さんさん、秋吉さんさん、キツネさんさん、中尾さんさん、秋吉さんさん、キツネさんさん、キツネさん。